いいから、おいしいよ。じゃあ、遠慮なく。いつき、ぎゅって、してくれよ。うん、もちろん。おい、起きろよ。はい、サンドイッチ。ベーコンレタスサンド、いかがですか？で、うん。俺、進藤蓮とこいつ、橘いつきはクラスメイトで、密かに付き合っている。こら、こんなところで抱きつくな。うん、だって誰も見てないよ。そういう問題じゃない。あんまり、くっつくなよ。まあ、釣れないな。レン、こっち向いて。待て。なんで？二人きりなんだからいいじゃん。俺、今から勉強するから。もう、せっかく二人でいるのに、ちょっとは恋人らしいことしようよ。そういうのいいから。明日小テストだろう。いつきも勉強すれば。わあ、なんだよ、僕たち付き合ってるのにさ。いってぇ。最低。なんだよ、全然聞かねえじゃねえかよ。スバル、どうしたの？げ、いつき、見てたのかよ。あー、まあ。これ、ラブメーカーっつってネットで売ってたんだけどよ。ラブメーカー？惚れ薬だってよ。ほら、このラベルに、これで思い人はあなたに夢中ってあるだろう。そんなことある？だってよ、サイトに惚れ薬って書いてあったんだからそう思うじゃん。スバル、ラベルの後ろ見て。すっごく小さい字で、品名栄養ドリンクって書いてある。マジだ。それにもっと小さい字で、これはパーティーグッズですだって。そんな、俺の順序返せバカ野郎。ああ、これ僕がもらっていい？いいけど、その顔してると毒なこと考えてねえだろ。やだな、人聞きの悪い。おい、いつき、どこ行ってたんだよ。ああ、ちょっとね。それよりレン、これ飲んでみて。なんだこれ。いいから、美味しいよ。じゃあ、遠慮なく。なんだこれ、まず。実はね、それ惚れ薬。はあ、惚れ薬って。どう、なんか変わった？なんだこれ、体が熱く。レン、その顔ダメだよ。だって、いつきを見たら俺変になって。あのさ。何？で、つなぎたい。珍しいね、レンが外で手をつなぎたがるなんて。多分、薬のせい。ダメか。いいよ、つなご。
なあ、ん？そっち行ってもいいか？ああ。え、レン。やけに積極的だね。これも、ああ、惚れ薬のせいだから。そっかそっか。いつき、ぎゅってしてくれよ。うん、もちろん。あ、うん。あのレンが。あ、ねえレン、ここ半個室のカップルシートがある映画館だって。一緒に行かない？行く。え、ほんと？こういう外でくっつけるところいっつもレン嫌がるのに。いつきとくっつきながら映画見たい。そっか、じゃあいっぱいくっついて映画楽しもうね。待てない。え？映画まで待てない。あ、レン、はあ、いつきの匂いがする。僕の匂い好き？うん、好きだ。レン、どうしたの？映画集中できねえ。具合でも悪い？違くて、あの、何でも言って。辛かったら途中で出てもいいよ。あれしたい。ああ、いつきとしたい。じゃあ帰ったらいっぱいしよう。デン、もしかして待ちきれなかった？俺、あれから惚れ薬飲んでからおかしくて、いつきともっといっぱい。デン、本当にグイグイ来てくれるようになったね。やっか。そんなわけないよ。ただ、なんだ？実は惚れ薬なんて嘘。そんなの本当にあると思った？ああ、なんで離れるの？僕といっぱいキスしたかったんでしょ？うるさい。いつきとしたいって言ってくれたじゃん。あ、聞こえねえ。それにギュッてしてっておねだりしたり、自分から僕にスリスリしたり。あれは惚れ薬のせい？そんなのないのに。そんなの知らん。もういい。ごめんね、レン。ちょっと意地悪しちゃった。本当だよ。レンを騙したのは謝るよ。でも、僕寂しかったんだ。ああ。僕たち、付き合ってるのにさ。レンはいつも釣れなくて、僕とくっつくの嫌がってたじゃん。それは、僕ずっとレンに触れたかった。レンのこと思いっきり甘やかしたかった。だからつい惚れ薬なんて嘘ついちゃって。いつき、だからレンが僕とイチャイチャしてくれるのすっごく嬉しかったんだよ。俺だってずっとしたかった。え？あんな風にいつきとくっつきたかったって言ってんだよ、レン。それに惚れ薬なんてなくても俺はいつきのこと好きなんだから。そっか、惚れ薬は偽物だけど、それでレンは素直になってくれたんだね。そうだよ、悪いかよ。これからはもっと素直になってくれていいんだよ。大好き、レン。そんな、俺の順序返せ、バカ野郎。ああ、これ
僕がもらっていい？いいけど、その顔してるとろくなこと考えてねえだろ。はあ、しょうがないな。わざと騙されてやったとはいえ、今思い出すと、かなり恥ずかしい。素直に甘えてくるレン、可愛かったな。いやでも、こいつもこんなに喜んでるし、もっとああやって甘えてやってもいいのかもな。ずっと惚れ薬を建前にしたキスだったけど、これは本当のやつな。レン。